にちは、ギャビーギャビーだよ。今日はですね、仮想ディズニーということで、今回の仮装はですね、私がトイ・ストーリー4のギャビーギャビーになり、彼がベンソンになりました。ということで、今日は仮想ディズニーを楽しんでいきたいと思います。ベンソン、ベンソン、ちょっと喋って。暑いよ、暑いよ、暑い、暑いよ。似合ってる、似合ってる。マジ暑い。ちょっと待って、今日気温何度？今日28度ですよ。暑い。暑いよ。長袖長ズボンジャケット。最高。なんでノースリーブなの？最高。ということで、今日は仮想ディズニーを楽しむということで、ちょっと今ですね、13時頃なんですけれども、これからご飯を食べに行きたいと思います。暑いね。暑いって言ってんちゃんだから。暑い。暑いんだって。だってノースリーブで暑いんでしょ。そう、暑い。ちょうどいいって方。ちょうどくねえよ。めっちゃ着てるぞ俺。10月だよ。10月のにこんな暑いって最高だね。バチバチに暑いんだけど、ね、てか多分ご飯食べたらその化粧落ちるよ。これね、うん、もっと濃い方がいいんですけど。アイライン忘れちゃった。なんで忘れんねん。アイブロウで描いてます。なんで忘れんねん。本日の昼はチャイナボイジャーでございます。めっちゃ食うやん。これ一人で食うんでしょ。違う。俺お腹空いてないから食べないって言ったのに、なんかめっちゃ一人で食うって言うから、すごいね。嘘、フードホワイト今日。フードホワイトすごいね。え、ヒロ君、ヒロ君私でしょ。え、違う、ゆいゆいゆいでしょ。めっちゃ食うじゃん、このギャビギャビ。食べませんよ、そんな。ほら、食いしぼうベンソン君、食べてください。ベンソンだってラーメン食うんだよ。おもちゃじゃないの。おもちゃじゃねえよ、ラーメン食うんだよ。いただきます。ちょ、スーツだから飛ばしたくないな。うまベンソン、いただきます。あ、食レポ。担々麺ってなんかちょっと辛いイメージあるかなって思うんだけど、すごくマイルドで、あの表記的には辛味噌って書いてあるんですけど、あんまり辛くないですね。辛いのが苦手な人でも食べれるマイルドさですね。どう？いやね、俺そんなことよりなんか白い綿毛みたいなのが飛んでくるのがすごい気になってんだけど今。ケセパセ。ごちそうさまでした。ちょっと曲がってるよ、ベンソン。ということで、これから城の前に行きます。で、なんかね、ツイッター見たらタマちゃんがいるみたいな。わかんないけどね。喋ってくれる？喋っていいんだよ。とタマちゃんがいるっぽいので、わかんない。でも連絡したんだけど出ないから、まあいたら会いたいなって感じ。ガラワルソンだっけ。ガラワルソン。城の前に行きます。イエーイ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 。ベンソン、ちょっと喋っていいんだよ。あベンソン、城の前に着きましたが、またさ、このさ、なんか柵ができちゃったね。ちょっと早めに来るのが良かったかもしれない。頼むから喋ってよ。もういいよ、みんな飽きたよ。なんでよ、世界観大事でしょ。リブーリブーだよ。タマちゃんを探したいって言ってるといたりするんだよね。あ、タマちゃん。もしもし、今いる？何度？はい、会いたいです。ありがとう。じゃね。やった、来てくれるって。やったー。シネラル城の前にいるって言ったら来てくれるらしいです。もうすぐ来るんじゃない。イエーイ。タマちゃん待ち中だから、もういいよ、喋んなくて。喋んなくていい。喋んなくていい。喋ってよ。いたよ。オービーのアナ。やっほー。これすごい、マリオネットラインが。ボーピープさんめっちゃ目立ってたよ。だってお尻ブリンブリンしてる。怖いよね。目立つよ。イエーイ。やっほー。またまたトイストーリーしてた。そう、ボーピープベンソン、そこを見るとスッと確かに。ちょっとね、あの2と4だけど。あ、確かに。これは無理じゃん。やだ、無理じゃん。やめ。そう、なんかツイッターでさ、なんか投稿してたからいるかなと思ったらいた。そう、本当はねエルサで来る予定だったの。じゃあ帰ろうか、俺ら。帰ろう帰ろう、ね、じゃあねー。バイバイ。さようなら。バイバイ。やってくれてありがとう。楽しんでね。さようなら。バイバイ。ベンソンを従えてまた明日襲撃するよ。バイバイ。は
はい、ということでたまちゃんとたまごちゃんとはバイバイしました。たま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 とはバイバイしました。我々はどうしましょうか。あとどのぐらいで帰るんですか。そう、なんかちょっとね、次に予定が私があるんで、もうなんかちょっと満足した感じあるんだよね。写真撮ったし、ボーピープもいたしね。ちょっと仮想ディズニーの一つの楽しみ方をちょっと覚えました。今日なんかさ、こうやって私たちさ、これ仮装してるとさ、なんか同じアニメ、同じストーリーの人たちと一緒に写真撮ってくださいとか、なんか撮りたくなっちゃったりとかするよね。なんか入って始めるときに私とベストが歩いてたら、ウッディの、ああそうね、そう、お人形を持った人、全然視聴者さんとかじゃない人がね、話しかけてくれて、そう、撮ってくれて、なんか嬉しくなりました。だからさっきのなんかタマちゃんみたいに棒とかね、いたらね、いろんなので写真撮れるので、ね、うん、またそれも楽しみの一つだなって思いました。来た今日10月3日なんだけど、なんかね、仮装してる人がね、あんまいない気がする。あんまいない ね。10月に入ったからいっぱいいるかなって思ったんだけど、そんなにいなくてびっくりした。多分今年あんまいない気がする。うん、確かにね。まだ時期が早いのかもしれないけどね。うん、それか普通に喋ってるしね、俺。あ、確かに。多分それか平日だからかな。休日になったらすごいのかな。キャストさんにやべえやべえ、書いてますからね、ちゃんとね。書かれたんですけどね。書いたんですよ、面白いですね。確かにあまりギャビギャビいないかもしれないね。なんかいないね、一人だけ見たけど。そう、まだなんかあれが多い。鳥、ホセとパンチーとか。ああ、あとあれだね、ズートピア。あ、そう、ズートピアが多い。はい、ということで仮想ディズニーでした。あの、すいませんね、本当にもっと長くいたかったんだけど、ちょっと時間が私がなかったので、今日はこんな感じで上がりたいと思います。あれだね、2年前のプーさんとクリストファー・ロビンの時以来のちゃんとの仮装だったので、すごい楽しかったです。ベースはどうだった？あー楽しかった。はい、楽しかったね。ということで2019年ディズニーハロウィンでした。もう不吉なんだけど、指輪折れた。 A ショック、韓国で買ったやつ。